実は、くしゃみはとんでもなく速いスピードで飛んでいます。なんとその速さは時速160キロ以上。くしゃみの瞬間、肺に溜まった圧力が一気に解放され、空気と一緒に細かいしぶきが勢いよく外へ飛び出します。このしぶきは条件によっては数メートル先まで届くことも。手で押さえるだけで飛散は大幅に防げるんです。